ただいまより会見を始めたいと思います。司会を務めさせていただきます青木アナです。よろしくお願いいたします。さて、この度飲食業界のコロナ禍による低迷を打ち破り、勇気元気づけることを旗印に、飲食業界のプロフェッショナル経営11人によるドリームチームを結成する運びとなりました。その名もオーナーズイレブン、飲食の選手たち、スペシャリストによる飲食業界活性化プロジェクトとして社会貢献を果たすべく発足いたします。そのメディアデビューといたしまして、この度ラジオ局渋谷クロス FM にてオーナーズイレブンプレゼンツという冠にて4月15日木曜日より各種レギュラー番組の開始が決定いたしました。バンドのアリス矢沢透さんをメイン MC に起用した新番組で、オーナーズイレブンプレゼンツアリス矢沢の飲食応援団、夜7時から8時までゴールデンタイムの生放送になります。まずはじめにメイン MC を務めます矢沢透さんからご挨拶をお願いいたします。おはようございます。まあ、ラジオを通じてね、いろいろな飲食店とかそういうものをあの活気づかせようと思っているんですが、果たしてそれは、やってみないとわからないと思うんですよね。今までこういう番組ってないので、僕たちがどんだけそういうものに協力できるのか、盛り上げられるのかは、今のところまだ本当にはっきり自分でもわかりません。でも多分ここにいるあのみんなオーナーの方たちが一癖も二癖もありそうなんで、あの多分面白い話をですねあの聞けて、それがうまくラジオに乗って、視聴者の方にこう、うまくこう、なんていうかな、こんな例えばそのお店に行ってみたいとか、そういうものをうまくこう伝えられたらいいかなと思ってます。続いて各社長さんによるご挨拶を頂戴したいと思います。株式会社ヤマトフーズの相川和弘と申します。私は2013年に飲食業の方を創業しまして、現在9期目の会社を経営しております。主に千葉県内にて飲食店、焼肉店、肉バル店、鉄板焼き業態、また高屋のお弁当事業の方をメインとして運営をしております。現在精肉卸直営、また黒毛和牛の一頭買いを商品の軸として、お客様に、リーズナブルに良いお肉を食べていただくということをモットーに、店舗展開の方をしております。現在の、まあ、コロナにおいて、このような、オーナーズイレブンというものを結成するというお話をいただきまして、私自身も、一緒のメンバーの方にもたくさんのことを学ばせていただきながら、自分自身の会社に関連をして、さらに飲食業界の発展に今後も携わっていければなというふうに考えております。代表取締役石川愛介と申します。スタイルグループという形で、飲食の会社を、まあ、8社ほどやってまして、全国で80店舗ほど、飲食店をやっております。まあ、いろんなブランドといろんな業種を、まあ、やっているんですけども、まあまあ、結構全国的に結構今こういう状況がなかなか厳しい、どのブランドも厳しいんですけれども、まあ、こういうせっかく機会いただいたんで、負けないように、頑張っていきたいなと思ってますので、よろしくお願いします。株式会社天の内田と申します。よろしくお願いします。細目社長から誘っていただいて、まあ、こういう場に、いられて大変光栄に思います。今はもつ焼き屋、と焼肉屋さん、焼肉屋さんは、まあ、買い取ったという形になります。このコロナ、今年に入ってアメ横店から自分の郷土である佐渡島に今、研修社員を募集し、社員を募集して研修、そして5月連休明けですにオープンを目指しております。人とは違う道を行けと、まあ、石井誠二さんに教わったので、まあ、人とは違う道を、貫いていきたいと思います。よろしくお願いいたします。株式会社 FS シェイク代表取締役遠藤裕太と申します。よろしくお願いします。
現在9期目の会社で主に鳥一図という居酒屋を首都圏で49店舗ほど今展開しております。ちょっとこのコロナ禍でかなり厳しい状況が去年続いたのですが、まあ、今年に入ってちょっと潮目が変わったというか、良くなってきている印象もありますので、この外食を盛り上げていけるように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。株式会社茶屋マクロビフーズ代表取締役、小川博之と申します。私たちは、マクロビオティックというちょっと皆さん聞き慣れないかもしれないんですけど、動物性の食材を使わずに、まあ、具体的に言うと肉、卵、乳製品を使わずに、食事、飲み物を提供するということで、まあより体、臓器に、内臓にですね、優しい食事を提供しようということで、そういったことを広めていきたいと、多くの人に広めていきたいということで、運営をしております。まあ、このような状況の中で、弊社の都内の店舗も非常に厳しい状況ですけれども、まあ、こういう、チャンスをいただいたので、サスティナブルな生活であったり、食生活であったり、まあ、そういうところを、皆さんにお届けできればなというふうに考えておりますので、よろしくお願いいたします。株式会社 B プラウド、株式会社 FF アルファの大山と申します。よろしくお願いします。今現在、淡路島の食材を中心に使った淡路島とプラエという居酒屋であったりとか、淡路島カレー、淡路島生パスタのワタリアンという業態をやっておりまして、フランチャイズライセンサーをって今130店舗ほど展開をしております。コロナの状況において、店舗非常に厳しい状況なんですが、その売り上げよりもちょっと厳しいなと思っているのが、やっぱり飲食業界で働いている子たちっていうのが、やっぱり美味しいお料理を目の前で提供して喜んでもらう顔を見てやりがいを感じたり、いい接客をしてお客様に喜んでもらえて、やりがいを感じるようなメンバーがほとんどでして、緊急事態宣言等々でお店に来ること、時短でお店に来ることがなんかダメなみたいな風潮があって、飲食で働いている子たちのやりがいがこうどっか行っちゃってるような、そういう状況が、会社の売り上げよりもちょっとしんどいなと思ってます。今回こういう機会をいただけたので、その子たちの新しいやりがいを想像できるような、なんか活動ができたら嬉しいなというふうに思っております。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。株式会社和協ホールディングスの坂田と申します。私ども和協グループはですね、もう30年ほど創業者の高取が作った飲食のグループでして、私は4年ほど前から経営参画させていただいております。で、和食が中心なんですけれども、日本橋の茅場町で九次郎という和食の、4階建て丸ごと一棟和食の、和食店、そして、大衆食場、食堂の日の丸食堂、大衆居酒屋ですね、それと新潟ラーメン直治という業態を中心に、国内外30店舗ほど、運営させていただいております。海外ですね、ホーチミンに2店舗ほどやってるんですけれども、この今回コロナの影響で1年ぐらいまるっきりどうなってるか分かんないみたいな、数字しか見えてないっていう状況で、非常に厳しい業界であります。で、僕自身がもともと飲食業界の人間ではないのですが、高取とですね、それなかなか知人から始まりですね、一緒に仕事をさせていただいておりまして、今楽しくこの飲食業界でちょうど楽しくなってきたというような状態です。自分自身は調理も何もできないですし、逆に今回こういうオーナーズイレブンという、形で集結させていただきまして、本当に飲食のプロフェッショナルの方たちとこの交流というのは今まで全くなかったもので、すごい非常に楽しみだなと思っております。また個人的にはですね、食べ歩きが本当趣味なので、レッティというグルメサイトで、トップユーザーで新宿グルメ王みたいなニックネームいただいてトップユーザーもさせていただいておりますので、僕自身は客のプロという立ち位置からですね、いろいろ飲食店に飲食業界にアプローチかけれたら面白いなと思っております。また個人的には起業という部分、起業支援をずっとやっておりますので、エンジェル投資としてですね、10社以上に投資しながら企業支援をしております。で、本当4月の9日なんですけれども、人生楽しく生きたい人は、起業しなさいというちょっと書籍も、出させていただきました。このグルメエンターテインメントというものを、この皆さんと一緒にですね、渋谷から発信できたらいいなと思っております。よろしくお願いします。はい、おはようございます。
六花会グループ、代表森田隼人です。当社はですね、一般社団法人の運営など、4つほどの会社やってるんですけど、先ほど矢沢さんがおっしゃられた通りなんですが、癖の強い方というよりは、これは逆に言うと食材で言うと個性の、ある食材が集まってるのかなと思ってます。おそらくこの中で僕が唯一シェフなのかなと思っておりますけれども、今年度農林水産大臣より、料理マスターズの称号をいただいておりまして、料理の方において、今頑張っております。都内6店舗を運営してるんですが、普通のレストランとちょっと違うところが一つございまして、というのは今熊本の天草にですね350頭牛を牧場ごと飼っております。自分自身でこの命から扱うことによってですね、一体どんな料理が生まれてくるんだろうということを考えながら、生まれるところからですね、ご飯食べるところまでブラックボックスを全部明るくしていきながらですね、貯蓄してくれてる人たちにも光を当てながら、お料理というものを今している状態です。今回お話をいただいて素晴らしい面々の中に入れていただいてるんですけれども、今回どんな化学反応が生まれるのかということと、この渋谷 FM さんからですね、有吉さん、矢沢さんのトークによって、僕たちの魅力を引き出していただきながら、飲食店のですね明るい未来を作っていけたらなと思ってます。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。私はその飲食店とかやってないんですけれども、はい、今回アシスタントとしてお手伝いさせていただくことになりました、ミストッポ2020の緑川千尋と申します。普段はグラビアアイドルとして活動しております。私はこういった飲食店の経営ですとかちょっと詳しいことはよくわからないので、素人目線というか一ユーザー目線でいろんなお話をしていけたらなと思います。そしてオーナーズイレブンと聞いていたので女性が一人くらいいるのかなって思ってたんですけど、皆さん男性ということでなんとか花を添えられたらなと思います。番組盛り上げていきたいと思います。よろしくお願いいたします。今回はオーナーズイレブンということだったんですけれども、これから全国展開をするらしく、全国のオーナーさんを集めて、やるようなので、今後注目していただければ幸いでございます。今回の会見メンバーなんですけれども、平均身長がなんと高めになっておりまして、178.7センチ平均年齢は43.7歳、そして、店舗平均が 27.2店舗、総店舗数は218店舗と、青年実業家さんたちが集まっています。続いて、質疑応答に移りたいと思います。決してオーシャンズイレブンをパクってるわけじゃないです先ほどおっしゃられた通りなんですけど、見る側も言われた通り、女性がこういないのか問題は、後日考えるとしましてですね、3本の矢と同じようなものなんですけど、1本矢と折れてしまうようなものであっても、このコロナの状況で、皆さん強いんですけど、やたら太いですけどもね、11本集まれば、折れることなく、どんな的でも射抜けるでしょうということで、今回、このオーナーズイレブンという名前になりました。野望がございまして、CD デビューかなと思っております。歌うまそうな方ばっかり。僕はコーラスに回ろうと思いますので、よろしくお願いします。オーナーズイレブンとして、今後、いろんな活動をされていくのかなと思うんですけども、ここでやってみたい、今 CD のお話がありましたけども、それ以外に含めていろいろお話をちょっと、もし頭の中に描いているものがありましたら、ありがとうございます。すごい実直な真面目な質問いただけてすごく嬉しいんです。このままやと僕ただちゃらけただけの人ちゃんと言っとかなきゃいけないなと思うんですけども、このメンバー本当にすごく各方面に、先ほど言われてたマクロビにしてもですけれども、多岐にわたりですね、専門分野の拡張性がすごくあるメンバーだと思っています。単純一体的に終わるようなイベントだけではなく、このメンバーが、活動を共有することによってですね、日本中の、生産者や、あとはまた、一次産業だけではなく、このメンバーだけで6次化ができる可能性がすごく大きいなと思っています。今は個々の企業同士のつながりですけれども、おそらくこれは行政にも響くことだと思っておりますし、この渋谷が、渋谷区自体もどう取り込んでくれるかなというところでもありますが、今後はやはり、生産者、東京だけではなく、地方との協力も、私たちは鑑みたいなと思っています。なので、オーナーズイレブン
なんですけど、まあ、こうオーシャンを超えるようなですね取り組みができるといいなと思っております。よろしくお願いいたします。そうですね、私自身の、まあ、今まで飲食店をやってきた、経験ですとか、あとは現在のコロナにおいてどのような取り組みをしているかで、今飲食業界の方、非常に大変な時期だと思うんですけども、その中でも、魅力ある情報ですとかいろいろな、ものを発信できたらいいかなというふうに考えております。まあ、とにかく今元気な感じでやって、今飲食を控えているお客さんも、まあ、また戻ったら楽しく飲食したいなと思ってもらえるような、そんな感じでトークできたらなと思ってます。まあ、先ほども申しましたけれども、まあ、ビーガンフードであったりプラントベースの食事法であったりっていうようなところを皆さんに知っていただいて、まあ、外食することの楽しさっていうのはこういう時期だからこそまた再度皆さんにこう伝えられたらなというふうに考えております。外食は今やっぱコロナで厳しいので、まあ、このコロナをまあどう乗り越えていくかというか勝っていくか勝っていくかっていうのが、まあ、伝えるトークができたらなと思います。私の場合ですね、まあ、プロフェッショナルの皆さんがいらっしゃいますので、先ほど言いましたけど、レッキーの新宿のグルメ王というね、お客さんの立場でという切り口で皆さんとですね、いろいろ会話を楽しみながら、食を追求してですね、やはりこの飲食の楽しさっていうのをこの発信できたらいいなと思っております。皆さんがこう一貫を持っているので、なるべくただ頑張ってるとかそういうのって、まあ、みんな頑張るのは当たり前なんで、そういうことを聞くんじゃなくて、どういう、まあ、思いとかね、これからのこととかいろいろ、それをいかにうまく引き出せるかなというのが多分テーマになると思うので、引き出せるように一生懸命頑張ります。まあ、飲食応援団ということで、飲食の話はもちろんなんですけれども、こんなの皆さんも一人の人間ということで、一人一人の人間性ですとか、例えば今ハマっているものとか、そういった軽い感じのテーマのトークもちょいちょい挟んでいけたら楽しくなっていくのかなと思います。それが、飲食応援につながればいいと思っております。はい、まあ、飲食ライブだと思って入れて、まあ、そのライブの神様といえば矢沢さんということで今回も一緒にセッションをさせていただけることが大事だと思っております。やはりライブと言ってる理由があってですね、食事は今このコロナの状況下で、3本ある翼のうちの1本が奪われてしまっております。というのはロケーション、環境ですね。要はお店でご飯が食べれないと、テイクアウトやデリバリーだけではその飲食やもしくは料理人の素晴らしさというのを伝えることができていないと思っております。僕たちはその牧場を持っておりますので、命をゼロからですね温めていってるわけで、その素晴らしさをやはり料理の技術、そしてペアリング、あとは環境、この3つが料理の美味しいだと思ってますので、このセッションの中でですね音楽を奏でれるようにお話ができたらなと思っております。よろしくお願いします。完全にノープランだったんですけど、やはり外食ができない、外食イコール文化だと思ってて、まあ、外食をすることでいろんなものが決まっていったりとか、まあ、歴史を紐解くとそこで、大きな決定事項がなされたりしてた、この、文化が今損なわれるんじゃないかなという、その危機も直面してるんじゃないかなというところがすごく危機感がありまして、やはりその食事をみんなですることが楽しいんですよということを中心に、まあ、いろんな形で伝えられたら嬉しいなと思ってるんですが、やはり僕らがやる側がどれだけ楽しくやってるかっていうのが伝わらないと、お客さんもなかなか楽しくなっていけないんで、僕らがどれだけ楽しいかっていうのを改めて伝えていきたいなというふうに思っています。まあ、もつ焼き屋としての進む道とか、まあ、もつ焼き屋の素晴らしいところ、もつ焼きの文化だを中心に、まあ、お話が来た場合はしていきたい。あとこういうことを宣伝できたらなと思って、まあ、以前いろんな大臣の方まで持っていこうとして、渡辺美樹さんっていうワタミの社長、今会長ですか、おるんですけど、まあ、それは坪八時代に石井誠二さんと、で僕もそこに入って、それで委員会館まで行って、これは
ぜひ石破大臣に見せてほしいと。その時は創生大臣だったんですか、石破さん。そういう取り組みっていうんですかね、こういう全国的なこともやっていきたいなと。それでさっき CD 話あったんで、持ってきた CD 見せていいですか。これ全部自分で作ったんですけど、これもつ心っていうすごいいいです。これが今あの楽曲作ってるやつ。はい、あ、すみません、ありがとうございます。こんなことも